ず簡単に自己紹介させていただきます。私は、2000年の時に日本の大学に留学して、で3年生の時にインターンシップの、会社の社長さん、志村さんでした。その時から志村さんずっと、いろいろお世話になっております。はい、大学卒業して、すぐ北京に戻って、で会社を立ち上げました。その時もいろいろ志村さんの支援をいただきました。自分の会社は、インターネットの、ことと、あと音楽の仕事をいろいろやっておりました。またその後中国の大手の SNS の会社を経験して、でまたもう一回日本に参りました。でその時、2011年の時に、インディーズの、日本のインディーズの音楽会社に入ってて、で、主にコンサートとかライブとかをやってて、でそして日本でもすごく流行っている、リアルダッシューズゲームを初めて中国に持っていて、事業展開をしました。でその後また中国のゲーム会社に入ってて、バーチャルアイドルのことを経験して、で現在その、ポケモンという、IP 会社に入りました。で去年の、12月から上海に出向に来てて、で中国ライセンスビジネスと IP のブランディングを今やっております。簡単ですけど、自己紹介以上です。はい、じゃあこれから中国のことをいろいろ話したいなと思っております。で、いくつかありますけど、まず多分中国に関して、で皆さんが多分実際に中国に行ったことがある方が少ないと思いますけど、実際に、多分、今中国ことがインターネットとかニュースとかいろいろ、皆さんが見ていたと思いますけど、でもそれは本当の中国なのって疑問もあるかもしれないですね。でそこに関してちょっと一般的の中国人の生活をちょっと話したいと思っております。まず電子マネーっていうものが多分中国がすごく流行ってて、で最近日本でも LINEPay とか PayPay とかよく見かけて、キャッシュレースが進んでいると思いますけど、そこは皆さんが実際に使っていますか？少しお聞きしたいんですけど、昨日現金を、買い物とかいろいろしてて、現金を使っていない方がどのぐらいいますか？もし、昨日現金使っていない、全く使っていないっていう方がいらっしゃったら手を挙げていただけます？昨日ほ一と日んど結構いるね。いない。あ、います？ここからちょっと見れないんですけど。見れない います。お いいんじゃあ、結構います？いる。ない。そもそもお金使ってないやつにいいんじゃないかな。で、じゃあ、この1週間、現金使っていない方がどのぐらいいます？この1週間は現金が全然持っていない、使っていない。島さん見れます？島さん、どのぐらいいらっしゃいます？皆さん。なあ、5人か。5人なんですかね。お、じゃあ、思ったよりはみんな、いらっしゃいますね。で、ちなみに、私は去年の12月、上海に来てから、今まで現金を一度も使ったことないです。それが本当に現実です。で、じゃあ、そういうことが本当なの？っていうことも、多分皆さんが信じないかもしれないですけど、実際に、こちらの写真のように、スーパーとか、店とか行ったら、必ず QR コード貼ってたり、電子マネーで支払えるっていうことが、どこにもなっていて、で、レストランを行くと、今、もちろん電子マネーが100%、ほぼ100%で支払えるんですけど、
大体 の, あのレストランでスマホであの注文もできます。QR コードをスキャンして、そこでメニューが出てきて、で注文 も, もう全部スマホで注文するという形に結構多いです。でまた最近、アリペイは、まあ、よくやってるんですけど、顔認識 で, で支払うことができるんですね。それでスマホもいらなくなるということもなっています。すごく便利です。で、まあ、じゃあその、他にデリバリーっていうこともすごく中国で今普通になってて、で私も結構土日が2日間まるまる家にいることが多いんですけど、全然出なくても不自由が全く感じないです。で日本は出前館とかUber Eats みたいなアプリも中国でメイトワンとかウーラマというものもありまして、そこがすごく使いやすくて、まあまあ何でも、まあ、注文ができますね。で一つが皆さんが知っているかどうか分からないんですけど、日本のデリバリーのアプリが多分使ったことがある方が いらっしゃると思いますけど、レストランのメニューの値段とデリバリーのアプリの値段とちょっと違うんですよ。まあもちろん全部じゃないですけど、デリバリーの方がメニューの値段が高いことも結構、まあ僕が実際に見たことがあってて、でそれが中国で全然考えられないんですね。それで高くなるとやっぱりみんな使わなくなるので、基本が店舗の値段と同じ設定で、あといろいろイベントとかなんかセールスがあったらもっと安くなる買えるっていうことも結構多いです。それで食事だけじゃなくて、近くのスーパーとかあと薬局とかいろんなものを本当にネットでもう注文して、でもう届けてくれる人がいるので、そこがまあすごく便利です。しかも早いですね。だいたい30分ぐらいはもう注文して30分ぐらいがもう手元に届けくれます。で次、まあ、家出なくなるんですけど、まあ出るときに実際に中国で地下鉄とかバスとかもちろん結構あるんですけど、タクシーが日本よりはやっぱり安くて、でそこを利用する人が多いんですね。でタクシーだけじゃなくて、その DD とかアプリを使うと、そういう一般人の運転手さんも自家用車も登録して、そういう仕事をしている人も いるんですね。で結構タクシー以外の車も選ぶことができます。まあ、例えば家族が何人か一緒に出かけするときに、普通のタクシーが全然入れないんですけど、ミニバンを呼ぶこともできるし、まあ、6人乗りの乗れますね。すごくそういうことも便利です。学生の子も使うんですか？ DD とか、はい、全然使います。学生も、はい、普通にやっぱり値段が安いんですね。まあ、タクシーの値段日本よりは。であと、まあ、最近、まあ、もう1年以上ですけど、コロナも流行ってて、でまだ抑えてられない状態なんですけど、その中国に関して、中国はコロナに関して健康コードというものが出てて、でこういうものが、まあ、もちろん個人情報はどうなるのっていう話はちょっと別として、こういうアプリ、携帯を使って位置情報と連動して、コロナがあるエリアに行ったことがあるかどうかという表示されます。それでデパートとか、あとコンサートの会場とか、なんか入るときに警備員にチェックされています。それが、まあ、嘘をつけないので、これがすごく便利ですね。で、また PCR 検査とか、あとワクチン接種とかしたら、その記録も全部アプリで調べられるので、まあ、全部そのアリペイとか、そのWeChat ペイとか、その中にそういう機能が含まれているので、どこにいてもそういうすぐ証明が出せるし、すごく管理しやすいですね。まあ、日本がなんかワクチンの接種がなんか手紙で送られてきて、予約とか電話でしないといけないということが、中国ではそういう一切もう
アプリで全部あの完結できます。はい、じゃあ、これからちょっとあの日常からちょっと中国のエンターテインメントの話を入りたいと思っております。で、まずいくつ日本にあのないルールをちょっと紹介したいと思っています。まあ、これが多分こういうこともあるのって思われるかもしれないですけど、あの中国でまずコンサートとライブを行うときに演奏許可というものがあの必要ですね。でそれを申請しなければあのライブ自体が行うことができないです。で、また海外のアーティストに対して、アーティスト あのライブ映像とか曲とか歌詞の翻訳とか、全部提出する必要があります。それが全部チェックされてて、あのまあ、あの問題なければあのコンサートがあのできることになります。そしてゲームに関して、韓語というものがあの取るが必要があります。それ基本中国の資格はあるあの企業しか申請できなくて、でまず国内の企業しかできないんですね。で、韓国を申請して降りたら当局のホームページで公開されてて、この韓国を降りてからあのやっぱりその、 あの、まあ、iPhone の、 あのアプリストアとかあの Google のアプリストアとかそれで載せられるんですね。あの韓国がなければそういうあの公開する自体はできないです。まあ、あのそこがあの中国の、まあ、多分独特 の、 あのルールですね。でまたあの今年があのまた出た面白いルールがあるんですけど、あの実は数年前からあの未成年たちに対してゲームがやらないようにどうすればいいかっていう議論がずっとされてて、やっぱりみんなあの学生たちがあの未成年 の、 あの、まあ、子どもたちとかあのゲームをやっててあまり勉強しないとかいろんなことが行っていて、で今年、まあ、8月末にようやくそのルールが新しいルールが出てきて、金土日の夜8時から9時まであの未成年にしかサービス提供できないというルールですね。まあ、多分日本で考えられないことなんですけど、これがあのルールが新しく出てきて、でじゃあ中国のゲーム産業がどうなっているか、やっぱりあの未成年が結構あの遊んでいるので、あのどういう影響になるかっていうのが多分これからあの、まあ、出てくると思いますので、まあ興味ある方が、まあ、そういうこともあの見たらいいかなと思います。はい、はい、はい、どうぞ。うん、いいよ。あ、聞こえますか。うん、俺が聞こえてねえや。あ、聞こえますか。はい、聞こえます。聞こえるよ。すみません、これって18歳前限定ってなってるじゃないですか。実際なんか例えば日本の香川県とかってなんかルール決まってみんな守ってないじゃないですか。はい、あんまりこれって本当にみんな守ってるんですかね。これがゲーム会社というか、その実際にあの、まあ、プラットフォームとかはちゃんと守っているんですけど、あの、はい、やっぱりアカウントを登録してそのアカウントの年齢とか登録するんですね。そこをあのもう使えそういう、未成年 の、 あのアカウントがそのもう登録できないんですね、その時は。あ、で、まあ、もちろんあの嘘をつけてあの子供が親のアカウントを使ってゲームやったらそれはしょうがないです。あ、はい、やっぱそうですよね。はい、ありがとうございます。はい、はい、ありがとうございます。ありがとう。他にも質問ある人手挙げてね。あとリークは韓国、その、はい、中国は Google はないんだよね。あ、Google はないです。Google アプリはあのそういうゲームのやつはないですね。アプリストアはないです。iPhone、だから App Store のみですか？モバイル？Android がそれぞれ Tencent とかあの Baidu とかみんな持っていますね。そういうあのアプリストアみたいなものが。じゃあそのそれぞれ Tencent とか、まあなんか Xiaomi とかいろんな会社がプラットフォームをやっていて。はい、はい。はい、でアプリの会社はまずこの政府に版号をもらってからそのアプリのプラットフォームに登録申請するってことなの。あ、そうです、そうです。はい。大変ですね。
そうです。それで半号ないと、もうプラットフォーム自体に載せられないですね。そうん、時間結構かかるんですか？明確の時間がないです。うん、あの1年とか2年かかるのがもう普通です。なるほど。はい。ここはオンラインでやるんですか？あ、実際にあの申請するの。あ、そうです、そうです。はい。あ、なるほど、なるほど。あ、ありがとうございます。あ、磯野くん、いいよ。すいません。あの、ちょっと先ほどの QR コードを、あ、QR 決済とかがすごい普及するっていう話とちょの時にちょっと思ったんですけど、選挙とかってオンラインでできたりってしてないんですか？選挙っていうのが、そうですよね、選挙ってどういうふうに、すいません、正直あの知らないです。僕は選挙に参加したことがないです。なるほど。はい、日本、まあ、中国はあのまず日本みたいにちょっとあのいくつの、まあ、何ていうか党があるっていうわけではなく、ね、共産党しか、まあ、基本がそういう一党制なので、まあ、選挙が多分選挙 の, あの自分のルールがあってて、そこがオンラインでやってるかどうか、すいません、あの終わったらちょっと調べます。すいません、ありがとうございます。ありがとうございます。いい質問ですね。全然考えたことないです、ね、素晴らしいです。すごいな。え、選挙権はあるんでしょう、リー君、一応。あ、あります、あります。はい。あ、なるほど、ね。まあ、ちょっとあの政治にあまり興味がないので。あ、そうだね。すいません。はい、じゃあ大丈夫ですか。はい、じゃあ、続けて、ちょっと中国 の, ゲーム市場に関して簡単に説明します。まあ、正直私は あんまりゲームが詳しくないんですけど、まあ、数字ぐらいはちょっと簡単にご紹介します。去年、中国全体のゲーム市場規模は 4.45 兆円になっております。まあ、大体、世界ゲーム市場の 22% を占めておりますね。で、まあ、皆さんが多分日本の市場がよくわかると思いますけど、日本の市場にも中国のゲームも入ってて、で、多分荒野行動とか原神とか結構人気、日本でも人気みたいですね。で、そこがこの中国の市場の中で、ゲーム市場の中で4分の3ぐらいはモバイルゲームですね。で、その後の 20% はゲーム機とかPC などの端末のゲームが占めております。ここ数年くらいは中国のゲーム市場がかなり成長していて、で、毎年ユーザー数も増えています。売上ももちろん増えていますね。で、それでテンセントとかネットイースとかこのような IT 企業はみんな、まあ、ゲームもすごく力入れて、で、中国のトップのゲーム会社にもなっております。で、じゃあ中国 の, ゲームの中でどういうジャンルのゲームを流行っているかっていうと、この数字が見ればわかると思います。で、多分日本、まあ、日本の市場も正直詳しくないんですけど、多分日本と一番違うのがモバゲームですね。中国でモバゲームは、モバゲームがとても人気で、代表的なのが王者栄誉というゲームがテンセントが開発してて、で、そこがこの数年間がずっとトップですね。で、それ以外はいろいろ、まあ、日本も人気がある RPG とかも中国でも人気です。で、また。あ、リー君、モバゲーム、はい、モバイルゲームってこと？いや、モバゲームはマルチ、プレイヤーがオンラインでバトルをやってるゲームですね。ああ、なるほど。はい。はい。で、まあ、あと中国 の, 今中国製のゲームが結構海外にも進出してて、毎年売り上げも増えています。で、今 1.6 兆円 の, 規模になってて、もう国内規模の3分の1を超えてますね。それ合わせてもう6兆円ぐらい の, 規模
は、あの中国の会社、まああのまあ、そういうこと、ゲーム市場になっております。はい。で、じゃあ次は、ちょっとビジネスモデルの道筋と話をしますけど、あの日本から中国にあの結構、まあ、いろんなことが、まあ、文化もあのビジネスもあの中国に入ってて、でまず多分皆さんがあのすごくあのよく知ってると思いますけど、まあ、代表的なあの初音ミクですね。で中国でも二次元文化が好きな人の中でとてもあの人気があります。まあ、もちろんそういうあのものがあの真似して中国の独自のバーチャルアイドルもあの結構出てきて、で洛天依という子は中国で今ナンバーワンですね。でそこがあの、まあ、一応あの、まあ、写真のような子なんですけど、すでに日本の紅白みたいの中国 の、 あの生中継の番組も出てるし、あといろんなアーティストとコラボして、まあ、あの他のジャンルとあのコラボすることが結構あのやっております。ルオテンイってどういう意味なんですか？なんか意味あるの？あんまりないかな。まあ、見た目、あの、うん、あの、漢字だけ見ればあんまり意味わかんないです。はい。ありがとうございます。はい。で、そして、まあ、あの、ニコニコですね。で、多分、ビリビリという、あの、サイトが、あの、皆さんが、あの、聞いたことがあるかもしれないんですけど、あの、本当にニコニコを真似してて、作っているサイトですね。まあ、最初が本当に、あの、後期だったんですけど、まあ、あの、資本とかも入ってて、で、二次元文化を中心に、あの、で、やってたんですけど、今一般人にも広げています。あのちなみに今年もあの、町会議、あのニコニコの町会議みたい の、 あのイベントもビリビリが毎年やってて、で今年があの、まあ、僕もあの見に行ったんですけど、あの浜崎あゆみとあの中島美嘉もゲストとしてオンラインで出演されたんですね。まあ、あの生中継じゃないですけど、実際にあの録画されたものですけど、あのこのイベントのためにあの曲を歌っていただきました。すごく、まあ、やっぱり反応が、現場の反応があのあのすごく良かったんですね。で、またあの収益に関して、ニコニコの方がやっぱり多分プレミア会員で収益をメインであの取られていると思いますけど、あのビリビリの方が今もう半分くらいがモバイルゲームで儲かっています。あのもちろん有料会員とかいろいろあのサービスもあの出てるんですけど、あのやっぱりゲームがあの今中国ですごく流行っているので、そこもあの収入の半分になっています。でこのようなあの日本から来ているあのビジネスモデルをあの中国的にローカライズしてあの成功している企業もあの結構中国にもあのいます。これモバイルゲーム、はい、あ、リー君いい？はい、どうぞ。モバイルゲームはこのビリビリの動画サイト等は、まあ、関係なくある意味独立して開発してビジネスしているってこと？独立して開発ものもあるし、そのプラットフォームとしてあのそういうあの他のゲームをあの提供ローカライズして、海外のゲームもそうなんですけど、あの提供しているものもあります。まあアプリストアみたいな、まあ、こともやってますね。うーん、ありがとうございます。はい。で、さて、これからちょっと本日のお題とちょっと直接関係ある話をします。ここ数年間あの続けているんですけど、リアリティ番組がとても中国であの盛り上がっています。バーチャルのものが、もちろん、まあ、キャラクターとかゲームとかバーチャルアイドルとか、デジタルコンテンツを中国ですごく普及している中で、やっぱり人間性があふれるコンテンツがやはり必要だなと思っていますね。でその中に、まあ、ちょっと面白い番組をあの皆さんに紹介したいなと思っています。今までのリアリティ音楽番組
というのが、やっぱりオーディション番組はほとんどですね。で、日本ではまあ AKB とか EXILE などのオーディション番組はたくさんありますね。で、海外でも The Voice とか、アメリカンアイドルとか、プロデュース101とか、とても人気ですね。で、日本でもプロデュース101は吉本興業さんも関わっていてやってるんですね。で、しかし、すでに有名になっている人とか、特に昔有名だった歌手や俳優たちを呼んで、リアリティ番組に出てもらうのがあまり見ないんですね。まあ、もちろん、多分あるかもしれないんですけど、ちょっと1年前に、中国では人気だった、今あまり外、あんまり、まあ、人気がないというちょっと失礼ですけど、あまり活動してないとか、昔すごく人気だった女優とか女性歌手を集まってて、アイドルグループを作るっていうオーディション番組がありました。そのものすごく人気があってて、で、今年も第2シーズンも行いました。そして、で、今年がその同じ制作会社ですけど、俳優と男性歌手とかダンサーを集まってて、リアリティ音楽番組も今年の夏かけて、3ヶ月ぐらいをやっておりました。多分おそらく中国で今年が一番話題になっている番組だと思います。その番組簡単にの構成で言うと、33人のアーティスト、男性アーティストをグループに分けて曲を練習してバトルをするっていうものです。まあ、ちょっと映像を見てみましょうか。で、じゃあこの番組のビジネスモデル簡単に分析をしてみましょう。まずこの番組 の, ターゲットに関して、懐かしむ人をメインとして、また若いファンとか絡むという考えですね。で、じゃあこういう人たちに何を提供するかというと、やっぱりコンテンツの主体の人間はまず選んでいます。じゃあこういう人間がどういうアーティストを選ぶかっていう考えるときに、まあ昔有名だったけど今あまり活躍してない人がまあメインで、で選んでいて、で40代から50代くらいのアーティストですね。まあちょっと日本でもまあいろいろそういうアーティストがいらっしゃると思いますけど、でこういうアーティストがこの番組を通して再度人気が出る可能性があるので、喜んで参加してくれるという考えもあります。そして、もう一つは、やっぱり最近、この数年くらいが人気がそこそこあってて、で、まあそこまあ、トップにならないんですけど、でも実力がすごく高い人もいらっしゃるんですね。そういうアーティストも30代とか40代くらいのアーティストを選んで、この番組を通して、人気が高めることができるので、まあ、参加してくれる方もいます。じゃあ主体があったら内容の部分はどうするかという話なんですけど、まずそういうアーティストスターたちに合宿させて一緒に生活して、曲を練習して、で普段がやっぱり見れない、すごくイメージがすごく遠いイメージの人たちの性格などもこの番組を通して見れるんですね。そこがやっぱり興味が視聴者たちが興味が持ってくれるという一点があります。またやっぱりライブパフォーマンスがすごく重要で、で一曲一曲を合わせてすごく丁寧に豪華な舞台も作っております。それを見たらやっぱり視聴者がすごく感動ですね。で、これをじゃあ物がもあってて、じゃあどのように提供すればいいかっていうのが、やっぱりネットのプラットフォームを選ばれますね。まあ、この番組は、まあ、一応プラットフォームが持っている会社が作っているので、まあ、そこのプラットフォームにしか選ばないですけど、まあ、そこの番組を提供してて、で、まあ、有料会員は番組当日、公開の当日が見れます。
で、翌日から一般の、視聴者も無料で視聴できるんですね。で、また有料会員に関して付加価値としてはメイキング映像とか特別の映像とかいろいろあります。で、じゃあ収益に関して中国では基本広告ですね。この1シリーズの広告の売り上げは60億円くらいがあります。多分そこが、まあ、日本の事情が詳しく調べてないですけど、多分日本はちょっと考えられない数字になっているかもしれないですね。で、ちなみに制作コストが50億円ぐらいがかかります。まあ、そこは全てですね。アーティストのギャラとか舞台の制作とか生活のいろいろかかる費用が結構数字にかかっています。このようなビジネスモデルは日本で成功できるかっていうことを後でお題で皆さんに議論していただきたいんですね。で、そこが一つ、その前にちょっと経理の話を少し話したいと思っています。まあ、やっぱりエンターテインメントビジネスややるときに経理を注意しなければならないですね。多分 IP などキャラクターとか皆さんがすぐ著作権とか思い出しやすいと思いますけど、リアリティ番組もいろいろな権利を関わっています。すぐ考えられるのは多分アーティストの権利とか曲の権利とかありますけど、番組企画自体も権利が関わっていますね。特に海外の番組の場合、フォーマット権という言葉が多分出てくると思いますけど、フォーマット権というのは番組のセットやアイディアを一つのパッケージにして、それを他社が利用し似た番組を作ることを認めるという内容ですね。でも、そのフォーマット権っていうのが実際に法律上規定された権利ではないんです。しかし、フォーマット権にいろんな権利が含まれている可能性がありますね。例えば著作権とか商標権とかなどを全部その中に含めています。今日ちょっと知的財産権に関してどういうものか少し見てみましょう。はい、知的財産権に関して著作権と産業財産権が含まれています。で、じゃあ産業財産権はまた4つが分かれていますね。そこの一応違いがいろいろあるんですけど、まず著作権に関して登録必要がないです。その著作権っていうか、その、美術とか音楽とか、あとキャラクターみたいなものが作成された時点でもう自動的にその著作権がなるんですね。で、そこがやっぱり産業財産権と違うところで、で、産業財産権は必ず登録がしないとならないものになるので、で、ある意味で早物勝ちっていうことになります。登録する必要がやっぱりありますね。例えばこういう番組の実際にやるときにロゴとか番組のロゴとか番組の名前とか商標権を取った方がいいっていう、やっぱり守るっていうところを考えると、そういういろいろな権利を発生するとき、考えてて事前に登録必要があるかなと思います。はい、じゃあ最後今日のお題に入ります。先ほどご紹介したようなリアリティ番組を日本で成功させるにはどうしたらよいかっていうのが皆さんにちょっと考えしていただきたいです。目標はすごく簡単っていうか楽ですけど、これがじゃあ何年をかけてビジネスになるっていうことがじゃなくて、もう1年目から黒字可能のビジネスモデルを考えていただきたいです。またもう1年終わりっていうじゃなくて、継続性もあるものを考えていただければ幸いです。で、じゃあここの考える時のポイントとして、まずそのビジネスモデルの要素として考えていただければと思います。
まあ、まず誰にどういうターゲット、日本の市場に関してどういうターゲットがあるか、そのターゲットの特徴を合わせて誰にそういうこういう番組を提供したいかをまず決めていただいて、でそこがじゃあ何を提供すればいいか、そのターゲットを合わせて、例えばどういうアーティストを選んだ方がいいとか、あとこういうターゲットとか視聴者に対してこんなストーリーがあればみんな興味が持ってくれるじゃないかなっていうのがストーリーの設定とか、あと舞台とかどういうものがあればみんなやっぱり興味が持ってくれるっていうのが、やっぱり日本と中国の皆さんのやっぱり文化とか趣味とか違うので、多分いろいろ中国のものと違うと思います。でそしてどのように提供すればいいかっていうのが、やっぱりプラット今インターネットがみんな見てるので、そのまあテレビじゃなくてインターネット関係のものをちょっと絞っていただきたいですね。例えばプラットフォーム、どういうプラットフォームの方がいいか、YouTube の方がいいか、Netflix とかそういうものがいいかっていういろいろあると思いますけど、そこがどういうところでそういうユーザーに対してサービスを提供したいというのも考えていただきたいです。で、あとやっぱりすごく重要なのが収益ですね。そこが中国は広告メインでとお話ししたんですけど、それが日本で成り立つかどうかと、あともし広告でやっぱり成り立つっていうか、まあ成り立たなくてもいいんですけど、多分1種類の収益の手段として広告を入れるためにどういう広告主を考えられるかという具体的に考えていただければと思います。また広告以外に収益の方法があるか、例えばもちろん有料会員とか、あとやっぱり番組の投票もあるんですね。オンラインで視聴者に投票させてて、で投票するときに、まあ、例えばなんか10円でも100円でもそのかかるとか、そういうみたいのいろんな多分収益を得る方法があると思います。そこが皆さん の知恵を知恵でいろんなことをもう何でもいいからその可能性がある収益を考えていただきたいです。まあ、最後はやっぱりこういうモデル、ビジネスモデルは競争があるかどうかっていう、あと評判によって毎年内容調整できるか、それか、まあ、1年以内、まあ、実際にやるときも評判が、例えばここが評判いいとか評判が悪かったとか、すぐ多分皆さんの反応が分かると思いますので、その内容をすぐ調整できるかどうかっていうのがもう考えていただいて、あともし模倣があったらどうするかっていうのが、それ以外ももし余裕があれば考えていただければと思います。